こんにちは、速稼塾の久保です。 FX を始めて4年になりますけども、私もね、いよいよね、負けなくなりました。ただ負けなくなったといっても大勝ちはできません。すいませんけども、1000万とか2000万とかとてもじゃないけど狙えませんね。まあ、私の場合は年間で1000万を超えるのがやっとなんですよ。まあでもね、年間で500万を切ることはまあないかなと思います。ということで、まあ、ある程度の副業にはなるのかなと思いますし、あとね、私の FX っていうのはそんなにね、フィボナッチとかね、移動平均線とか雲ですとかね、ゴールデンクロスとかやらないんですよ。そうではなくて、現在の価格と、あとはね、簡単な、ローソク足の暗記、こういったものを組み合わせて、やっていますんで、必要最小限の、まあ、労力でね、で、まあ、そんなにたくさんではないですけども、必要最小限の月収10万とか20万ぐらいを狙うための FX の相場解説になってます。まあ、ですんでね、相場解説ずっと見ていただいたら分かると思いますけども、大体言ってることって一緒なんですよ。あとはね、エントリーするタイミングが見つかりませんっていうね、なんともね、頼りないことも言ってます。ということでね、無駄なエントリーがなくなって、ここは取れるだろうということに特化した FX の相場解説になってます。また通貨ペアもやっぱりベテランの方はね、たくさんの通貨の中から選ぶんでしょうけども、私の場合はドル円1本なんですよね。ドル円以外見たことないんですよ。で、マタフっていうのを使ってね、通貨の開きが一番多いところに行った方がいいとは言うんですけども、私はすいませんけどもね、このドル円以外見たことがないんで、マタフも1回開けたんですけども、もう二度と見ることはないかなっていうぐらい、ドル円1本ですよね。やっぱりそういうふうなね、基軸通貨トップ2、これをね、使うことによって、まあ安定して、そのブレのないね、トレードをしていこうかと思います。まあ、そうは言ってもファンダメンタルに左右される時もありますんでね、そういう時は相場から資金を抜いてこっそりと見ているってことに努めようかなと思います。私の場合はもう徹底的にテクニカルの基礎さえ分かれば、大儲けはできないけども、でもね、負けることもなく、まあある程度の月収だから10万とか20万が狙えるように設計されております。それではね、基礎用語として何を覚えればいいのか、本当に徹底的に覚えることができるのか、これはですね、私がこの講座を作りましたんで、そちらの方でね、1日に2、3分のこれを暗記してくださいねみたいなのを毎朝流していきますので、そちらの方を重点的に暗記していっていただいて、それに大体3ヶ月ぐらいかけていただきたいんですよ。その後ですね、実践に入っていくという形になりますので、まあ、ある程度ね、長期で見ていかないといけないのかなと思いますけども、逆に言うとね、3ヶ月で FX がマスターできると思う人は、ちょっと考え方を改めた方がいいと思います。それは無理ですよ。やっぱり相当な能力があったりとかね、下地があれば別ですけども、大抵は1年みっちり、みっちりですよ。1年みっちりやって、できるかどうかが分かっていくっていうレベルだと思います。まあ、仮にもこれ投資ですからね、しかも短期投資という難しいものを扱ってます。ギャンブル性が強いんですよ。どうしてギャンブル性が強いか、何に比べてギャンブル性が強いかというと、長期投資に比べては短期投資っていうのはギャンブル性が強いんですよ。一瞬の風向きによってですね、値段が思わぬ方向にグッと振れたりするんですよね。で、長期投資っていうのはリーマンショックとかね、いろんなことがありますけど、自然災害とか、基本的には人口が増加している限りはずっと右肩上がりなんですよ。ただしこれは30年とか50年とかっていうスパンで見なければなりません。長期投資っていうのは30年、50年でやるものなんですよ。もうね、一回相場にお金を入れたら墓場まで持っていく覚悟でやるのが長期投資なんですよね。まあ、ですんで、途中でどんなね、暴落があっても、どんな事故があっても、もう恐れることなくずっと持ちっぱなしっていうのが基本的に長期投資になってきます。で、長期投資に向くのは基本的にはやっぱり株式とか不動産でしょうね。 FX っていうのはその時その時の為替のやり取りですから、本当に瞬間的なものにトライしていくわけですよね。人によってはね、1分足で見ていくってこともありますけども、私はずっと1時間足です。1時間の中で1日中見る張り付くのではなくて、1日の中で10本ないし12本のロウソク足の中で勝負を決めていきます。ですんでね、早朝に様子を見て、お昼に確認して、夕方に決済する、このリズムでやっていきますんで、深夜は基本的に行いません。皆さんのライフスタイルはやっぱり深夜寝るっていう形に、留めておいていただきたいからですね。まあ、ですんで、私の講座で不十分だなと思いましたら、私の講座が終わった後、さらに上級の講座っていうのは山ほどありますんで、ね、逆に言うと私みたいに基礎に徹底的にこだわった講座っていうのは多分見つからないと思うんですよ。まあ、ですんでね、私としては初心者の方とか、何度やってもうまくいかない方っていうのが、まあ、おすすめの FX 講座になるということでございます。もう間もなくね、募集が始まりますので、ご希望の方はね、今のうちにちょっとチェックしておいていただければと思います。それではね、これからもよろしくお願いします。速稼塾の久保でした。では失礼します。